ソーイングの好きな皆さん、アシスタントがいますか？実は私にはいます。アシスタント兼品質管理ってとこですね。必ず私の作業手順を観察して何か間違っている場合、率直な意見を述べて必ず指摘をしてくれます。そう、ご覧の通りかなり厳しいけど仲良くやってます。他には素材を選ぶ際にアドバイスをして適しているものを一緒に選んでくれます。いつも大変助かってます。